大体分かった。どうぞどうぞ。ワイヤレス干渉が注意して飛行してください。まあ大丈夫。
そうそうそう、ここでフットサルとかテニスも貸してんだよ。あれどっちかな、格納庫の前って言ったからこっちかな。素晴らしい。ちょっと近くで見ていいですか。すいません、よろしくお願いします。どうですか。あ、そうですね。でかでかいね。ちょっと見学させてください。すいません。ヘリは初めてですか。現実世界です。じゅんくんはヘリはないです。初めて。皆さんどうですか、緊張はしてる。一応あります。実際に来るとね、すごい迫力、素晴らしい迫撃ですよ。どうですか。すごいっすね。すごい。はい。なるほど。すげえな。おお。よいしょ。大丈夫。フライトのさ、ちょっとコースを聞いてもらっていいですか。飛ぶコースをちょっと聞いてもらっていい。こうやってどういうコースで。ここ上がっても横浜までまっすぐです。あれということは見どころはあれですかね、なんか見どころは名物なんか。昨日だったらね富士山も綺麗に見えたんですけど、今日霞んでましたよね。なるほど。あとはもう横浜みなとみらいからみなとみらい近辺の夜景じゃまだちょっと夜景にならないんですけど、いえいえ、綺麗なんですよね。夕焼けみたいな。夕焼け、でも結構今綺麗な時間ですよね。マジックアワー。もうちょっと暗くなった方がいいですけど。はいはいはい。ランドマークとかって見れる。何度も見れますね。いいですね。降りるかこっち側に見えます。左側に。いいじゃないですか。ちょっと責任重大な。はい。ナンバーワン。ナンバーワン増します。はい、クリア。はい、コンタクト。
どうでしたか？早かった。早かった。なんかね、映像見てたけど実際で見る方がすごいまあビデオより見た方がいい。満足。ハーブしてるのがどこがすごい？